はい、皆さんこんばんは、郡雨です。今日も一日お疲れ様でした。なんだか久しぶりですね。こうやってリアルタイムっていうのもなんかおかしいですね。別にリアルタイムじゃないのになんかこうやって音声をね撮るのが久しぶりだなっていう感じがします。なんかね、ちょっと空いてしまったのは前にも言った通り、ちょっと仕事の方が忙しくなっておりまして、バタバタしちゃっててね、本当にすいません。その代わりといってはなんなんですが、ちょっと先々日か、長めの動画を水族館のやつ出しておりますんで、寝る時にはあれを流していただければと思います。今日はね、何の話をしようかなと思っておりまして、ですね、なんか以前私の怖い話をですね、そういうの聞くの好きですみたいなコメントを言ってくださった方がいて、それだったらちょっと実際体験した怖い話をね、ここで披露しようかなと思うんですけれども、怖い話がね苦手な方はね、申し訳ないですね。怖いって言ってもね、なんかオチがあるとかそういうわけじゃないんですよ。なんかオチがないから逆にリアルで怖いっていう感じなんですけど、何個かね、私もね、その怖いというかもう心霊現象みたいなのにねあったことがあって、あれが怖かったですね。私が一人暮らしをね始めようとしてた時の話なんですけど、私はねもうね引っ越してね、ここの家はね一人暮らしの2軒目の家なんですけど、1軒目のね部屋を借りた時にあった不思議な出来事をちょっとお話ししようかなと思います。まだね引っ越す前で部屋は決めてたんだけど、まだね荷物とかを運び込んだだけで、まだ何にも段ボールとか開けてない時の話なんですけど、私はね初めてのね一人暮らしの部屋でね、とても嬉しかったんですね。でよくね一人で車に乗ってブーンって自分の家に行って、ここにあれ置こうかなとか、ここにじゃあ電子レンジ置いてとかなんか考えてたんですよ。で時々段ボール開けながら整理しながらみたいなことしてたんですけど、その日もね確か日曜日だったのかな。それで部屋の片付けをねしようと思って、片付けっていうか配置をしようと思って一人で新しい家に行ってたんですね。そしたらね、なんかちょっと片付けに飽きてきて、ぼーっと部屋の真ん中で携帯いじってたら携帯が鳴ったんですよ。で誰だと思ったらお母さんで、もしもしって出たら、あんた今どこにおるんかねみたいなことを聞かれたんで、今ね新居の部屋におるよとかって言ったんですよ。そしたらうちのおかんが誰とおるんかねみたいなこと言うから、いやいやまだ新居だし友達も呼んでないし普通に一人だよって言ったら、いやあんたのすぐそばで声がするけどって言われて、と思ってね、一応キョロキョロしたんですけど、部屋の中には当然私一人しかいないんで、お母さんにいやいや私一人しかおらんからって言ってるのに、いや絶対近くに人がおるって
声がするとか言うんだもん。でなんかそうこう喋ってるうちにうちのおかんがなんか変だねとか言い出して、お父さんお父さんちょっとこの電話変わってみたいなことを言ってるのが受話器の向こうで聞こえるんですよ。でまあ父がねそれを変わってもしもしとかって言ってきたんで、あ、もしもしお父さん、なんかねお母さんが変なこと言うんよ、私一人しかおらんのになんか誰と一緒におるんかねとか、そばで声が聞こえるよとか言ってくるんよ、怖いよねって。なんか私ビビってたんですごいまくし立てるようにお父さんにそう言ったんですね。そしたらずっとお父さん黙ってるんですよ。で怖くなって「ねえお父さんなんか言ってよ」って言ったら、なんて言ったと思います？お前誰だって言ったんですよ。もう私ほんとね心臓が潰れるかと思いました。お前は誰だって聞かれて、いや私だよ、〇〇だよって本名をね言ってね、もうだって私しかいないじゃんこの電話で話すのって言ってるのに、お前は誰かって聞きよるってすごい言われて、娘を出せってねずっと言ってくるんですよ。いや私が娘だからって言って、なんか違うお前男やろうがみたいなことを言われて、いやいやいや待って待って本当に怖いからそういう冗談はやめてみたいなこと言ったんですけど、なんかこれは娘の携帯やぞ、お前は誰なんか娘を出さんが早くみたいなお父さん切れ出して、私は私しかいないし私しかこの部屋にねこれで話してないのにもう怖くなっちゃってですね。いやーもうねしかもそれオチがないんですよ。なんかおかしいなとか言ってうちのおとんがその電話をピッて切ったから、私はもうそのままその部屋で呆然と、何だったんだろうみたいな。まあその後ですね、なんかちょっと怖かったんでお寺さんに行ってですねお祓いをしまして、お札をもらってきて玄関に貼りました。ちなみに新しい家にね移った時もなんかそういうことがあったんで怖くて、お寺に行ってもう最初からお札をもらってきて玄関に貼ってます。いやー何なんだろうね、理由のない怖さっていうか何だったんでしょう。あとね電話何だったのって父と母に聞いたら、もう全然知らない男の声がしたって2人とも言ってて、なんかねもうおじさんですっごくゆっくりなんか喋るみたいな、なんかもしもしみたいな、なんかそういう声だったって2人とも言ってました。はあ怖い笑い事じゃないですよね。でもねなんか私ねいろんな目に遭ってるんで、それもちょっと笑っちゃうくらい